んでこんなことになっちゃったんだろう。2年生まではあんなに学校毎日楽しかったのに、千穂ちゃんあんなに悩んでたのに、どうしてみんな見ないふりとか、かばってるとあなたもやられるよとか、どうして。でもみんなが言った通りになっちゃった。明日から一人だ。その時、泣きじゃくりながらもそう言い切った彼女を見て、僕は雷に打たれたような気がした。不思議だ、人はこんなにも時が過ぎた後で全く違う方向から嵐のように救われることがある。ひなちゃん、ありがとう。君は僕の恩人だ。約束する。僕がついてる。レイちゃん。一生かかってでも、僕は君に恩を返すよ。